この日は孫の誕生日だったのでバースデーケーキを作りました。春に中学生になった女の子。ふわふわのスポンジケーキにバナナがたっぷり、甘さ控えめの生クリーム、もう子供じゃないからキャラクターのケーキはいらないみたいです。キャラメル味のホイップクリームでシンプルなデコレーションにしましたよ。60代をどんな風に過ごそうか、ふとそんなことを考えたりしませんか？私時々考えるんです。どんな自分でいたいんだろうってね。中身もそうだけど外見についても考えますよ。最近グレイヘアを上手に楽しんでる人が増えてますよね。そういう人を見ると意識が高いな、ありのままの自分でいるって素敵だなって思います。もし私がグレイヘアにしたらどんな感じになるんだろうなんて想像したりしてね。でも今のところグレイヘアにする勇気がまだないんです。だから時々ナチュラルな白髪染めをしてます。ヘナに藍が混ざった白髪染めを使っていて、濃いグレーに染めてるんです。時間が経つと根元に白髪が見えてくるけど、それはあまり気にしないかな。見慣れてくると顔周りに少しずつ増えていくグレーの髪もちょっとおしゃれかもなんて思うんですよ。自分で染めてるから後ろの方は完璧じゃないし、うっすら染まった白髪がキラキラしちゃうこともあるけど、天然のメッシュだと思えばそんなに気にならないです。人から見たらやだあの人白髪が目立ってるなんて思われるかもしれないけど、自分が気に入ってればそれでいいんです。完璧なありのままじゃないけど、今の私にはこれが一番心地いいナチュラルなんです。それからもう一つ、私にはまだグレーヘアは無理だなって思う理由があるんです。それはおしゃれにグレーヘアを保つのはすごく手間がかかるから。髪にツヤがないとどうしても疲れた印象になっちゃいますよね。だからグレーヘアにするならなおさら髪のお手入れをしっかりしないとね。テレビや雑誌で見かける女優さんたちは綺麗なグレーヘアをしてますよね。憧れます。でも一般人の私たちには専属のヘアメイクさんはいないし、お家でも外出先でもいつもスポットライトに照らされて髪がツヤツヤ輝くなんてこともないですしね。そんなわけで私は頑張ってグレイヘアにもしないし、頑張って真っ黒に染めたりもしない。自分なりのペースでゆるりと白髪と付き合っていくのが性に合ってるかなって思います。果たして私はいつまで髪を染めるんでしょうね。もしかしたらだんだんと染める回数が減っていくのかもしれないし、ある日突然やめたと思うのかもしれない。これから
自分がどんな風に変わっていくのか、それもなんだか楽しみです。30分ぐらい。60代ってどんな服を着ようか悩むことありませんか？もう年だから地味な服でなんていうのは一昔前の話ですよね。今の60代はおしゃれも人生もずっと自由。私は明るい色の服を選ぶようにしてますよ。明るい服を着てるだけで気持ちまで明るくなりますからね。特に家の中で過ごすときは誰にも何も言われないんだから、好きな服を自由に楽しむのが一番です。バブル世代だから若い頃はかなり服を買いましたよ。素敵と思って買ったのになんだかしっくりしなくてあまり着なかった。そんな失敗も繰り返してきました。今は無駄遣いしないようにしてるけど、それでも最低限のおしゃれは楽しみたいと思ってますよ。しかも誰かのためのおしゃれじゃなくて、自分が明るい気持ちで過ごすためのおしゃれです。そう考えてたら洋服ダンスの中身が明るい色の服ばかりになってました。この夏のワンピース、程よいサイズ感で着てると心までゆったりするんです。コットン 100% だから肌にも心地よくて、夏はもうこればかり着てるんですよ。お料理のお話をしてなかったですね。この日はイングリッシュマフィンを作りましたよ。サンドイッチにするから塩麹につけておいた豚肉を保温調理鍋で茹でました。お肉を取り出した後の茹で汁でスープを作ります。ニラとエリンギのスープです。茹で上がった豚肉を薄く切ればロースハムの代わりになるんですよ。お湯にお酢を入れてぐるぐるかき混ぜて、卵を落として4分ぐらい茹でました。ヨーグルト、ケチャップ、マスタード、作り置きのおかずをお皿に並べます。夏みかん入りのキャロットラペ、レタスとトマトと桜エビの塩昆布あえ、りんごと大根とオリーブのヨーグルトあえ、いただきます。優しい。
水玉の刺繍のブラウスに濃いピンクのスカート。ちょっと乙女チックかななんて思うけど、やっぱり気持ちがパッと明るくなります。どんよりした色の服だと心までドヨーンとしちゃう。でもグレーやブラウンをシックに着こなす人にも憧れます。だけどそれってやっぱりおしゃれ上級者じゃないと難しいんですよね。7グラムぐらい。この日は学校の授業で作るお菓子の試作をしました。カップで作るミニシフォンケーキです。もう何度も作ってるお菓子だから試作は必要ないかなと思うんですけどね。それでもやっぱり直前に一度は作ってみないとね。柔らかい。ふんわりシフォンケーキはいつ食べてもほっとします。ついでに庭の花を見て回りました。6月の庭は花がたくさん咲いてて毎日見たくなります。我が家の庭の今年の一押しは小ぶりなダリア。紫系のダリアももうすぐ咲きそうです。この間植えたペチュニアはどんどん咲いてます。道路に向かって咲くアジサイ。ご近所さんから目の保養になると好評です。花を見るとざわついてた心も穏やかになりますよね。梅雨はどこに行ったのか。いいお天気です。買ってきた生地の水通しをしました。大好きな緑色のブラウス、何年か前に自分で作りました。天然素材の生地にボタニカル柄、すごく気に入ってます。明るい色の服ばかり集めてたら、これに合うスカートやパンツがなくて、家の中では大柄な緑のチェックのスカートを合わせちゃったりしてるんですけどね。さすがにこの組み合わせでは仕事にはなかなか行けません。というわけでこのブラウスに合うパンツを作りますよ。夏だから麻が入ったコットンの生地を選んでみました。透けないように少し張りのある生地にしましたよ。
ぴったりしたパンツは暑いから風が抜けるようなワイドパンツがいいですね。服選びや手作りっていつになってもワクワクするものです。このパンツは部屋着じゃなくて仕事にも着ていくつもり。だからちゃんとポケットをつけて、ウエストは後ろだけゴム入りです。前はゴムを入れずにタックを寄せますよ。昔の洋裁はきちんと縫い代の印をつけてしつけ糸で縫ってから本縫いをすると教わったような気がするけど、最近は縫い代込みで生地を切って印はほとんどつけません。必要なところだけアイロンで折り目をつける感じです。最初はこんないい加減な縫い方で大丈夫かなって思ったけど、しっかりした生地ならこれで十分です。お裁縫のハードルがぐーんと下がりましたよ。最初に股上を縫い合わせましょう。ジグザグ縫いで端の始末。前のウエストのタックは目立つから幅がちゃんと揃うように慎重に。タックを仮止めしたら次はポケットです。ポケットがついたら股下と脇を縫っていきますよ。直線縫いが終わったらジグザグ縫いの押さえ金に取り替えてと、股下と脇の端の始末ができました。裾はアイロンで折り目をつけたから簡単に縫えてよかった。ここから今までやったことがないウエストを縫っていきます。ゴムが入らない部分には厚手の接着芯を貼りました。こっち向きで合ってるよね。間違いないようにしっかり確かめますよ。ウエストの後ろ側にだけ入るゴム。最後にウエストの前の部分を縫います。今流行りのかなり太めのワイドパンツできました。